今スタートが切られました。ほぼ揃ったスタートになりました。さあ、まずはどの馬が行くでしょうか。アーモンドアイは好スタートを決めている。さあ、内を通って7番のラノンファンタジー、さらには並びかけて10番のメジェールスー、さらには13番のトロワゼットワール、そして17番のトルタラチェックが追走ということになりました。その横に18番のサウンドキアラは後位追走、ラノンファンタジーがいて、その隣です。1番人気アーモンドアイ、最強はここからのスタートということになりました。来た来た来た。ルーちゃん見て。見て見て見てよ。すごいよ。ルーちゃん。強いね。ちょっと待って。残り100ぐらいでロベル氏がちらっと後ろの振り返りがもうあんまり追わなくてもいいやっていうぐらいのね余裕を見せましたんで、牝馬限定とはいえこれだけの差を見せつけました。感動的な強さでしたね。もうまさに日本中が待っていたこのじゃあアーモンドアイすごかったね。惚れ惚れとする末脚でした。今日は素晴らしかったですからね。アーモンドアイすごいね。女の子だよ。そして後位追走楽に先頭に立ってね、かっこいいね。ヒロシさんをもってしても何も言うことがない。ルーちゃんもかっこいいよ。でもそうですね。1番はルーちゃんで2番はアーモンドアイだよ。多くいると思います。12番アーモンドアイ、アーモンドアイかっこいいな。そして3着には16番のノーブコアディフェンディングチャンピオンが入ったかというかっこいい。2着3着争いでしたが、それにしても1着はアーモンドアイの末脚が凄まじかった。1分30秒6という数字も出してですから、一番あっさりした勝ち方やったんじゃないですか。そうですね。一戦ごとにパフォーマンス上げていきましたけれども、本当にこのレースもすごいパフォーマンスでしたもんね。竹上アナどうでした？いやー、なんかずっと走り終わっても元気な